はい、皆さんこんにちは。榊篤でございます。現代ビジネスってね、いろんな、なんていうか、こう一つのサイトの中にいろいろあるんですけど、これ緑のは多分あれですね、現代新書でしょうね。5月6日に出ています。河井正氏でいいんですかね。このあの未来の年表を書いた有名な方だと私は思うんですけども、その方の記事ですね。作家ジャーナリストってなってます、肩書きは。学者さんちょうだいかなと。作家ジャーナリストか、かっこいいや。なんか人口激減、日本が大復活を遂げるには労働生産性を向上させるしかない、まずはプルシットジョブを減らそうというタイトルでございます。ちょっと読みましょうか。国立社会保障人口問題研究所が最新の将来推計人口を発表し、大きな話題になっている。50年後の2070年には総人口が8700万人、100年後の2120年には5000万人を割るという。ただ多くの人が人口減少、日本で何が起こるのかを本当の意味で理解していない。そしてどう変わればいいのか明確な答えを持っていない。ベストセラー未来の 年表、業界大変化、瀬戸際の日本で起きることは、製造、金融、自動車、物流、医療などの各業界で起こることを可視化し、人口減少を克服するための方策を明確にした一冊。これ講談社現代新書で出てるんですね。物流はですね、運転手不足で10トン分の荷物が運べない。10億トン分。AI 運転、自動運転ができればですね、運転手不足は解消すると思います。なかなか進んでませんけどね。お寺、寺院。多子社会なのに寺院に消滅。別に寺なんかなくなったら全然 OK です。はい。インフラ、水道料金が月1400円上がる。まあ、それもしゃあないですね、はっきり言ってね。鉄道、駅が電車に乗るだけの場所でなくなる。これはようわかりませんね。住宅、30台が減って新築は売れなくなる。これ実は今でもそうなんですよ。今新築マンションってね、そのどう言いますかね、買ってる人はね、多分に趣味人なんですよ。なんていうか、新築じゃないと困んねんって言うて、なおかつお金持ってる人なんですね。で、こう住むための住宅が欲しいという人はですね、一番リーズナブルな中古なんですよ。なんでですね、新築マンションや新築住宅っていうのは多分に今趣味的です。だからもう新築激減でしょう。もうこれ10年ぐらい前に、私が言った通りになってるんですけどね。まあ減り方がね、1割になるやろって言われたのが1割になってないですね。2割か3割もあるんですね。でも激減します。公務員、60代の自衛官が80代を守るまあそうかもしれません。金融、 IT 人材80万人不足で銀行トラブル続出。これどうかな。前は戦略的に縮むという成長モデルを成功させるためには、従業員1人当たりの労働生産性の向上も必要となる。これは製品サービスの高付加価値化と並ぶ戦略的に縮むためのもう一つの大きな柱である。何度も繰り返しているように、少子化で勤労世代は減っていく。コロナ禍で出生数の急落が明快になったこともあり、その減り方は政府の当初の予測を上回ることになりそうである。2020年の20から64歳人口は6882万。コロナ禍の出生数減を織り込んだ社人権の、まあいいや、これとあれしましょう。まあ読みたい方読んでください、貼っときますんで。
あのね、まあ、人口が減っていくんですよ、それは当たり前ですけども、人口が減っていってですね、そこになおかつですね AI というものがですね、増えてきてるわけであって、変な話ですね、絶対これは人間がやらなあかんという仕事以外は残らないし、人間がやらなあかんという仕事の付加価値は高まっていくと思います。で今の我々のこう豊かさをですね維持できるのかといえばですね、できます、はっきり言って。私はそう思いますよ。別に人間がやってることを機械がやってくれればいいわけであってですね、日本人ってね、働かざる者食うべからだと、そのなんていうか、働いてこそ当たり前という意識があるかも分かりませんが、サウジアラビア人見てくださいよ、ほとんど働いてないですよ。何も働いてませんよ。でもあいつらは全員金持ちですよ、サウジアラビア国籍を持ってる人間は。要は機械に働いてもらえばいいんですよ、 AI に働いてもらえばいいわけであって、それで富が生み出せればですね、もう何の問題もないと思いますね。まあ日本人口はちょっと多すぎるんでね、多少減ってもええやんと。だから私はそこは悲観はしていません。人口が多ければええんやっていうのはですね、これは20世紀的発想ではないんかなと。まあただですね、だらだら減っていくのはねよろしくないと思いますけども、まあその社内やんというかですね、中国なんかね、共産党員は3人子供作れっていうふうに資料を出してますけども、あれはですね20世紀的な工場労働者が欲しいわけですね。今工場労働というでもね、昔ほど人いらんやんという私は思ってるんですけどね。もしたら別にね、人口が増える必要がねそんなにないんちゃうのと思いますね。効率化していけばいいんですよ。あんまりにも無駄なことが多いですね、日本のこう企業社会というのを見てますとですね、それ何なんて。私はマンションデベと広告代理店しか知らない。マンションデベは中に入ったことないですよ、お客さんとしてお付き合いしてると思うんですけど、なんなんていうぐらいにこう効率が悪そうですよ、あいつら見てると。私が見ててね、すっごい効率で仕事してたと思うのは野村不動産とオープンハウスなんですよ。あいつらバキバキに働かされてますよ。でそうではない、何やってんのこいつらというようなデビューは大体2009年に潰れました。で今生き残ってるのは多少なりともマシな企業なわけですね。ただもうあれから15年ぐらい経ってですね、また世の中だられてますね。見てると何やってんのこいつらみたいなのがいっぱいいてですね、なんでそうなのかよく分かりませんけど、日本のねおっさんってね40代の中盤以降急激に働かなくなるんですよ。企業内でねちょっと大きな企業ですね、せいぜい500人ぐらいの企業で地位が安定するとですね働かないんですよ。あれ不思議でしゃあない。働かなくてもある程度給料もらえるんですよね。で部長になるかですね、上がっていくか、そのまで上上がっていくかっていうその基準がね、仕事ができるかどうかっていうよりも上の覚えがめでたいかどうかっていう感じになってくるわけですよ。ほんでねこれね厳しい時代にはねそれではいかんわけですよ。できる人は上げな会社も持たないわけですけど、今厳しくないんですよ現時点で。そしたら緩いやつでもですね管理職や重役が務まるんですね。ほんでまたそういう時代に今戻ってるんちゃうかなと私は思いますけどね。なんであれですね、またゆるゆるのやつがですねこう生き残れる時代にまだ戻ってきたと。まあそれでもね回ってるやつはまだいいんですけど、ただもっとやっぱり合理的にやった方がですねいいことは確かにあってですね、どんどん今日本が衰退してるっていうのはそのゆるい社会を残しているからだと私は思うんですよね。もうちょっと厳しくしてですね、あかん企業とかですねあかんやつはどんどん退場いただいてですね、ふさわしい仕事をすればいいわけであってですね、このままではですね衰退していくやろうなという気はしますね。ただそんなに悲観することはないと思うんですよ。まあ人が減ったっていいやん、そんな別に減ったら減ったなりにやってたらいいじゃんと私は思いますけどね。まあ30代が減って新築が売れなくなったって、住宅産業もね
いやこれから大変ですよ、もう大波小波の連続だと思うんですけどね、人間が減っていくわけですからね人間の住むところを提供するのは住宅産業ですんで、はい、まあ、ということでこの後ね興味深い内容が続くんですけども、あの読みたい方は読んでみてください、人口激減、日本が大復活を遂げるにはという記事でございました。はい、皆さんどうもありがとうございます。